本日はファン待望のフレンドリーマッチ ML ユナイテッド対東京ヴェルディ1969。解説には元日本代表の北澤剛さんをお招きしています。北澤さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。さあ北澤さん、実力では互角と言われるチーム同士の対戦となりましたね。はい、両チームともにね、ほぼ互角の力を持っているんですよね。面白い一戦になるでしょうね。なるほど。ここから見ている感じですと、田中スタメンでの起用ですね。非常にコンディションがいいと聞いています。亀田さん。はい、岩本さん。彼についてなんですけど、おっしゃる通りかなりコンディションも良さそうですね。練習を見ていてもその辺がよく伺いましたよ。はい、ありがとうございます。さあ今日のピッチ解説は岩本照夫さんです。今日はよろしくお願いします。はい、こちらこそ。あと少しで試合が始まります。さあ試合開始の笛が鳴りました。茂木、フォワードとしてプレーします。さあ右から上がっていきます。一人で上がってきているとキーパー、これを頭上でキャッチ、落ち着いています。左へ出した。激しいマークを見せます。左へ出した。短く出します。強い、送ってきた、行くか、ここからのクロス、ゴール前だ、どうだ、ゴール。前半まだ始まったところ、 ML ユナイテッド見事な先制点。茂木、これぞプロのプレー。しかしこう早い時間帯での得点になりましたね。はい、今日は乗ってますよね。 ML ユナイテッドとしては落ち着いて戦いますよ。ML ユナイテッド先制しています。まあね、1点先制しましたけどもね、安心しすぎると一気に返されることもありますから、その辺は注意したいですよね。ヴェルディペースをつかみたい。北本、一度下げて、エメルソン・トーメ、パク・カンジョ、これは長すぎました。右へ出した。ちょっとこれは読まれましたね。中がちょっと寂しい。さあここまで上がってきました。いいところで受けた。そのままシュート、ポスト。ML ユナイテッド今のところ1点リード。でも本当に今日はうまくボールを回せていますよね。やはりそのあたりがですね、今日の得点に結びついていると思いますよ。そういった基本的なところをしっかり意識してプレーしてますよね。はい、なかなか前線で攻めあぐねている様子が目立ってきているようですが、はい、まあそれだけ相手も必死ですから、そう簡単にはいきませんよね。あっと惜しかった。ねじめ、さあ競っていく、ねじめ、これはファールです。おっと、中誰もいませんよ。一瞬中を見た、右サイド、流し込んで、これを決められない。大きなチャンスでしたね。残念です。そうですね、 ML ユナイテッドいい攻めを見せてきました。後ろからチェック、茂木、近藤、外へ開きます。まだコースを探しています。いいでしょう。ダイレクトに行った、弾いた。 ML ユナイテッドコーナーキックを得ました。
ML ユナイテッドチャンスです。大きくいった、頭でくる、強すぎたんでしょうか。いや惜しいところでした、チャンスでしたよね。もったいない感じですね。取られた、右に送ります、縦に送ります。 ML ユナイテッド、ここまでは圧倒的にボールを支配しています。通った、あっと外れた、ポスト当たってますかね。今のはフリーだったんですけどもね。そうですね、まもなく前半も30分が経過します。軽く出して右へ出した、パク・カンジョ、エメルソン・トーメ、落ち着いています。この辺から少しずつ中盤の勝負で押されてきているように見えるんですが。そうですね、そんな流れになってますね。ここで組み立てていく、いい形、おっと、ちょっと当てる選手が少ないか。頭で流し込む、あっと、ML ユナイテッド、クロスからそして頭で合わせるという攻めを見せてくれました。そうですね、あと少しだけね対応早ければよかったんでしょうけどね。ロングシュート、キーパーファインセーブ。ML ユナイテッド1点先制してからなんですが、いかがでしょう。得点してからはそんなに突破の動きは見られませんけども、相変わらず攻勢ですよね。どうする、いい攻撃だ。 ML ユナイテッド攻撃の場面が多くなっています。通りません。さあどう攻めるか。ここはよく守りました。ミドルシュート、しかしすっごいシュートでしたね。いいシュートでしたよ。旗が上がってオフサイドです。あー出てますね。はい、そのようです。短くつなぎます。 ML ユナイテッド右サイドから行きます。さて前へ抜けようというところ、外から行く、後ろへ預けた、そのまま打つ、しのいだ、これを決めた、ゴール。前半ロスタイムです。 ML ユナイテッドリードを2点に広げました。栗原右足で決めました。しかしうまく合わせてきますね。はい、しっかりと詰めてましたよね。そして一旦バランスを崩しながらも、さあこれで2点を追う形になりました。ヴェルディいい形になりそうなところもあるんですけどもね。そうでしょうね。あとは最後に押し込むところの正確性ですよね。石川ここでオーバーラップ、さあサイドから一旦受ける、通らない。前半戦終了です。しかしこの追加点驚きましたね。このまま終了しそうな雰囲気もありましたからね。そうですよね。ですが前半終わったところですしね、まだまだ乗ってくるでしょうから、わからないですよ。それではここまでの動きを振り返ります。前半7分、茂木いきなりの先制点を決めています。それから後半がスタートしました。エンドが変わって右に ML ユナイテッド、左にヴェルディ、大事なところ、坪内、さあチャンスになった、コースを探す、中に2人いる、外へ出した、一旦左へ、さあここに出てきたぞ、ダイレクト、
あっと外れた。今のが入っていればもう3点差となっていました。そうですね、完全に身動き取れなくなってしまうところでしたよね。カビラさん。岩本さん。アウェイ側なんですけど、選手変わりそうな感じですね。何かこう指示されてましたよ。そうですか、どうやらベンチに動きが見られるようです。エメルソン・トーメ。流れをつかめるか。大野。平本。おお、よく守っている。守備側も周り見えてましたよね。シウバ、うまくコースを塞ぎます。落とします。ホイッスルです。ねじめ、ここで主審に呼ばれています。ねじめ、主審から注意を受けています。左へ回す。まだ諦めていません。縦へのロングパス。時計は後半の15分を過ぎました。競り合った。ああ、フォロー遅いですね。まだボールは生きている。ヴェルビー、なんとかリズムに乗りたい。下げて、ここは田中。しかし北澤さん、ヴェルビーこの調子で追いつくことはできそうですか。ちょっとそろそろ攻め方変えた方がいいかもしれませんね。この辺りの時間帯は意外とすぐに過ぎてしまいますからね。いいところで受けた。さあシュート、弾いた。さあ今度はコーナーキックからの攻撃に変わります。ここは集中した方がいいですね。さあどうか。狙ってますよ。キーパータイミングよく飛び上がりました。エメルソン・トーメ。 ML ユナイテッドボールキープしています。さあどう攻めるか。合わせた。枠から大きくそれました。さっきのような攻撃でさらに離されると、これはもう致命的ということになります。そうですね、決められるととどめを刺されると言ってもおかしくないですからね。クリアします。マルクス、今のところ3本のシュートを打っています。ですがまだ得点には至っていません。再び奪い返した。ML ユナイテッド、右から上がっていった。上げてくるか。ヴェルビー、ここで控えの選手がアップを始めました。おっと上がってきますよ。いい攻撃。一旦預けます。さあここに出てきたぞ。マルクス、キープ力には評判のある選手。笛が鳴っていました。オフサイドですね。やや飛び出しすぎたようです。さあ今の場面、一旦返します。エメルソン・トーメ。放送席、カビラさん、アウェイ側が動きを見せてますね。ここで最後のカード切りそうです。どうやら11番の選手を変えるようです。そうですか、どうやらベンチに動きが見られるようです。頭、右方向へのクロスだったんですが、ここでは合わせられません。しかし展開しても中にしっかりと入ってきてますよね。クリアです。頭で競り合います。左にはたいた。中央へボールが出てきた。前に出した。小さく出した。
カビラさん。あ、どうぞ。ホーム側なんですけど、もっとうまく右を使ってけというような指示が上がってたようですね。そうですか。ピッチの様子を伝えてもらいました。前へボールが出て、ここで試合終了です。2対0、 ML ユナイテッド見事勝利を挙げました。さあ、それでは北澤さん、はい、今日の試合の感想など何かありますか？ ML ユナイテッドとしては終始自分たちのリズムで戦いましたからね。いい内容の試合を見せてくれたと思いますよ。全体の調子も良さそうですね。はい。それでは今日の試合を振り返ってみたいんですが、前半7分、茂木、あの局面でいきなりの先制点決めています。さらにまた重要な場面があったんですが、前半45分、おっと今出ていますね、栗原。もう残り時間が少ないところでしたが、重い重いこの追加点。そうですね、シュートした選手なんですけど、反応できないほどのスピードで打ち込んできましたからね。しかしボール早かったですね。さらに少しだけ今日の試合データを見てみましょう。 ML ユナイテッド、ボールも支配してましたね。はい、結局はよりキープしてた側にチャンスが生まれますからね。それに決定的な得点チャンスも見られましたから、素晴らしい試合ができたと思いますよ。本日の試合は2対0、 ML ユナイテッド見事試合をものにしました。さあ、そろそろお別れの時間です。今日の解説は北澤剛さんでした。北澤さん、本日ありがとうございました。ありがとうございました。皆さん、また次回お会いしましょう。